中日文化交流の場にしたく、文部科学大臣認可社団法人日本詩吟学院学風会新大阪学風会師範辻志学大阪三島日中友好協会文化担当理事詩学会会長先生による詩吟をお送りいたしたいと思います。それではどうぞ。本日は日本より詩学会から心を込めて新疆ウイグル自治区のカブランの皆様と東日本の震災チャリティーショーの一角に加えていただきまして誠に光栄に存じます。どうぞよろしくお願いいたします。今日は皆様よくご存知の滝廉太郎作「荒城の月」唱歌でございます。それをコラボいたしまして吟と交えて皆様にお送りしたいと思います。月や荒城の曲を聴く、どうぞお聴きくださいませ。